ジャパンラグビー TV 矢野武史のラグビー語ろうぜ。全国の楕円球を愛する皆様、ようこそジャパンラグビー TV 矢野武史のラグビー語ろうぜ。皆さんこんばんは、 MC の矢野武史です。さあ今回はですね、ラグビー語ろうぜ特別編と題しまして、まあ、つい先日まで行われていましたリポビタンデーツアー2021ヨーロッパ遠征を終えたばかりの日本代表のメンバー5名を迎えしてお届けしてまいります。さあ今回は23.2 歳という若い、まあ、次のワールドカップ出場が期待される5人の選手たちです。早速ご紹介しましょう。まずはこの方です。リポビタンデーツアー2021全試合に出場なさいました代表キャップ9です、フランカーナンバー8のテビタ・タダフ選手です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。タダフ選手、疲れましたか？ツアー長かったでしょう？長かったです。ずっと日本を離れてましたけど、日本に帰ってきてから一番最初何食べました？お弁当です、中の日本食。お弁当。はい。じゃあ、うちに帰っては何か食べました？餃子食べました。あ、餃子。はい。餃子好きなんですか？好きです。じゃあ、そんな話も聞いて、そんな話っていうか、あっちの食事なんかの話も聞いてきます。今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ続いてはこの方です、ヨーロッパツアーこちらも全試合に出場なさいました代表キャップ6です、スクラムハーフ斉藤直人選手です。お願いします。よろしくお願いします。また髪が短くなってますね。はい、ツアーの前結構短くしましたよね。はい。何か思いがあってですか？いや、まあツアーに向けて気持ち入れました。自分も日本でテストマッチ見ながら、あ、斉藤選手の髪だいぶ伸びてきたなと思ってたんですけど、いつ切りました？いや、ツアー中に秀才やフィフィタとかに切ってもらいました。え、フィフィタ選手がバリコンで？はい。じゃあ床屋さん帯同みたいな感じだったんですね、ツアー。はい。斉藤さん、ぜひ音に出して前に出ていきましょう。声出しながら。はい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、続いてはこの方です。今回のツアー、ポルトガル戦で初キャップ、そしてスコットランド戦にも出場なさいました、代表キャップ2です、センターの中野翔吾選手です。よろしくお願いします。お願いします。中野さん、本当に長いツアーだったと思いますけど、まあ、初の日本代表でのこの長いツアー、どうだったですか？そうです、まあ、初めてだったんでたくさん学ぶこともあって、まあ、本当にいい経験ができたなと感じてます。初キャップのこととかいろいろこう描いていた、想像してたと思いますけど、どうでした実際に？そうですね、まあ、緊張もそんなすることなく、まあ、いい状態で臨めたかなと思います。なるほど。今日はよろしくお願いします。お願いします。さあ続いては、ポルトガル戦でメンバー入り果たしました、まあ、しかし残念ながら出場は、ありませんでしたが代表キャップ2です、ナンバー8ファウルはマキス選手です。お願いします。お願いします。マキスさん、オーストラリア戦の後急遽ジャパンに呼ばれて準備できてたんですか？まあ一応、久保田で練習はしてるんで、まあ、一応準備はしてましたね、はい。これ日本に帰ってきて時差ボケとかありますか？そうですね、今結構夜中何回も起きて、ちょっと時差ボケちょっとやばいですね。うちに帰ってきて何か奥様とか料理作ってくれましたか？はい、まあ1日目は僕夜遅く帰ってきたんで、もうウーバーイーツでたこ焼き食べました。ウーバーイーツでたこ焼きを？はい、頼んだんで。そうですか、はい。でも今回なんかポルトガルのゲームなんかはとっても食事良かったみたいですね。そうですね、ポルトガル食事良かったっす、そういう話も聞いてきます。よろしくお願いします。お願いします。さあそして最後5人目です、ポルトガル戦で、リザーブから初出場を果たしました、ロックフランカー202センチワーナー・ディアンズ選手です。よろしくお願いします。お願いします。ディアンズ選手、今そこはどこですか？その場所は東芝の寮です。寮で一人暮らしなんですね。はい、そうです。寂しくないですか？
寂しくないです、はい、でも初めてジャパンで長いツアーに行ってましたけど、どんなことが一番こう学びましたか、勉強しましたか。とまあ毎日練習とかあるんで、そのスイッチオンはずっと、まあ、オンの形で、いつでもプレイと、いつでもプレイとか、いつでも練習できるように、って感じで、それが一番学んだって感じで。で、去年の今頃思い出してください。1年前の今頃って、ワーナー選手、何やってました？花園前の合宿とか、花園前のきつい練習とかやってました。そうですよね。で、1年後、ジャパンのキャップ、これ、琉球大柏のメンバーからこう LINE が来たりとかはありました？結構ありました。はい。で、例えば、どんなコメントがありました？まあ、頑張ってなって、頑張ってって。お父様からもありましたか、何か。はい、もうお父さんとお母さんから毎日連絡が来るから。あ、毎日連絡来るの。はい。例えばお母さんはどんな心配してましたか。どんな心配、まあまず怪我だけしないようにって言われた。へえ。まあ、お父さんはもともと NEC でコーチもされてて、それでワーナー選手も一緒に日本にやってきたんですけど、今お父さんはどこにいるんですか。今お父さんはロシアにいます。ロシアで何されてるんですか。ロシアで、まあ、S&C の仕事をやってます。お父さんはじゃあジャパンデビューしてなんてメールくれましたか。おめでとうって、まあ、頑張ってこれからも。喜んでくれました。喜んでくれました。へえ。じゃあそのゲームの話もぜひ伺っていきます。皆さんよろしくお願いします。お願いします。さあ実はですね、今回まあ皆さん若い、5人が登場してくれるので、平均年齢が 23.2 歳、ですごく皆さんの反応がね、リスナーの方がこれ聞いてあれ聞いててたくさんもらってる中で、まずちょっと全部は紹介しきれないんですが、これからいきましょう。女性のマイロさん日本代表の練習はハードだと評判ですが、どういうところで普段の練習と違ってハードだったんでしょう。じゃあその話を、例えばジャパンの練習こんなきつかったよとか、ジャパンってこういうことするんだ、カルチャーショックを覚えたこととかって、斉藤選手まずどうでした。まあ斉藤選手は何度か合宿されてると思いますが、ジャパンの合宿どうでしょう。まあその通りすごいハードで、まあまず1日に3回練習するというところが、まあ、自分の所属するサントリーとかではないので、まあ、まずその、まあ、1日にする練習の回数というところは、まあ、そのハードなところにつながっているかなと思います。中野選手、まあ、本当にこのツアー、はい、ヨーロッパツアーも含めると1ヶ月半ぐらいですよね。長い期間だったんですけど、何を一番こう、あ、こういうことがあるんだとか印象的でした、ジャパン。いや、まあ、練習は先輩とか、まあ、サントリーの人から代表の練習はきついって聞いてたんで、うん、そこに対しては、まあ、きついっていう覚悟で言ってたんで、はい、そんな、まあ、きつかったですけど、しっかりオンとオフ切り替えて、まあ、できたんじゃないかなって思って、まあ、そうですね、まあツアーとかになると結構そのチームでなんかミニチームでゲームやったり、なんかチームでまとまってなんか、まあ、外も出れなかったんで、はいはい、まあ、ホテルでなんかチームとしてやるっていうことがまあ多かったのが、もう、まあ、チームがまとまることにまあ良かったかなと思います。タタフ選手、いわゆるバブルでこう全然外には出られなかったんですよね。はい、大変でした。もちろん、そうですね。ちょっとホテルで、外出れないし、ちょっとホテルで、さっき、ショーがいたように、うん、なんかミニグループでなんかゲームとかやったり、うん。あ、なるほど。ミニグループのゲームって遊びのプレイ、試合のゲームじゃなくて。試合のゲームもあります。
はあはあ、どんなゲームあと遊び、あと遊びとかホテルの中で。へえ、どんな遊びされやったんですか。カートゲームとか、あと、マリオカードとか。マリオカード誰が一番上手なんですか。多分リチさんですね。誰？マイクリチ。あ、リチさん上手なんですか。え、斉藤選手どうです、そういうゲーム遊びで。いや、ちょっと覚えてないです。いや、なんか全員やるわけではなくて、はあはあ、あの、いくつかゲームがある中で、チームで、担当というか、まあ、やるものを決めてやるんで、まあ、全員がマリオカートやったわけじゃないから。じゃあ、ミニグループみたいな感じで、それぞれいろんなレクリエーションみたいのが。はい。斉藤さんのところは？僕は、あ、イエローチームだったんですけど。はいはい。あ、僕がやったゲームですか？いや、でもいいし、他のところで面白かったんでも、なんか覚えてる。ああ、サッカー、テニスを自分担当して、姫野さんとかとやって、まあ優勝し、そのサッカーテニスでは優勝したのがすごい印象残ってます。え、サッカーテニス？はい。何ですか、それ。まあサッカーボールを使って、はい、まあ、あのこうテーピングでコート作って、はい、あのラリーというか、ああ、まあ、テニスのようなルールで、はい、ゲームをしました。不器用だなこの人みたいな人もいました。いや、あまりあの印象に残ってないです、そういう人は。先輩だから言えないみたいな。いや、まあ、なんかテビさんとかはあの足使わずにいつも胸とか使ってるイメージがありました。どうですか、テビさん、タタフさん。あ、もう、多分ボール受けたら、もう、多分強めにいけるから、もう、目の前で、相手のキックとか、ガンダとか、胸で止めます。まあまあ、大きいですからね。はい。マキス選手はどうでした、そのツアーの間の、これ面白かったなとか、これ大変だったなっていうことは。まあ、コミュニケームとかもすごく面白かったですね。うん、その時が、僕が一番面白いゲームだったのは、本気、じゃんけん。じゃんけん。はい、じゃんけん、本気じゃんけんゲームがあって、それがすごく面白かったです。はい、え、本気じゃんけんって何ですか？じゃんけん以外に何か、じゃんけんで勝つと？そう、結構、何でですかね。結構力で、本気で、チャンピオンしました。はい、みんな。はい。中野選手、ぜひ解説してください。何ですか、本気のじゃんけんって。なんか、まあ、やることは普通のじゃんけんなんですけど、まあ、どっちが、まあ、掛け声とか、全力か、みたいな。そんな感じです。なるほど、マキ選手、気合が入ってるじゃんけんってことですね。ああ、そうです、そうです。誰がすごかったですか。その通りです。はい。誰がすごかったですか。気合。ガッキーですね。ガッキー。え、ガッキー、カッキー、どっち？サントリーの。あ、垣永選手の方。はい、垣永選手です。ああ、だってね、斉藤選手、それは普段からですもんね。はい。そうですね。まあ、やっぱり、安定に面白かったです。安定にっておかしいです。安定して面白い。はい。なるほど。中野選手、まあ、ゲーム中もそうですもんね、垣永選手は。そうですね。日頃から、いいと思います。いいと思いますって。軽く上からな感じだ。ワーナー選手、そんな先輩たち見てて何が面白かったですか？面白かった、うん、まあ、その本気じゃんけんが結構面白かったと思います。え、ワーナー選手も本気じゃんけんやったんですか？やってないです。それを見てて、見てて面白いな。誰が面白かったですか？と、
まあ、カッキーさんもそうなんですけど、うん、朝さん、パナソニックのプロップ、朝エリーさん。はい。本当に面白かった。バル選手はどう、何が面白いんですか？はい。バル選手、朝エリー選手は。いや、朝、普段いつも、あんまり喋らないんで、その全力じゃんけんが、ちょっと、びっくりした。こんなやるやなって思う。ちょっと、テビ選手、タタフ選手、笑いすぎですけど、何が面白かったの？ルアと、同じけど、いつも、大きい声とか、あまり、喋らないとか、うん、で、みんなの前でこんな、声出すの初めて聞いたから、面白かったですね。普段はじゃあ、あんまり喋らないのに、急に気合い入って、わーっていくんですか、じゃんけんで。っていうこと。ワーナー選手、そういうこともあったと思いますけど、あと、ジャパンとしては初めてじゃないですか、NDS から。日本代表ってどうでしたか、練習も含めて。まあ、練習はきつかったのですが、うん、本当に、まあ、いい経験ができて、まあ、楽しかったです。うん、なんかジャパンはすごいなとか、ジャパンってこういうことやるんだとか、何かカルチャーショック受けたり、こういうこの選手こういう努力してるんだって何かありました？と、まあ斉藤さんとまあ一緒で、うん、1日で3回練習するが結構、まあ、最初の方でびっくりしちゃって、なんか驚いたんですけど、うん、一番、まあ、選手として一番驚いたのは、まあ、プロップの人たちが、うん、まあ、練習の後とか、結構、スクラムの姿勢とか、スクラムのポジショニングとか結構やってて、それ、すごいなと思いました。そんなワーナー選手、19歳ですけど、中野選手、ワーナー・ディアンズはどういう皆さんから、見られ方をしてるんですか、先輩たちから。見られ方ですか、どういう付き合いをされてるんですか、可愛がられ方というか。そうです、まあでも、まあ、そんな年の差感じることなく、まあ、まあそんな、なんていうんですかね、まあ、そんな年の差感じなく接してるようには見ましたね。中野選手自身はどうですか、先輩たちと。そうです、まあ、まあ知ってる先輩もいましたし、初めての先輩もいましたし、まあそういう面ではまあ、まあデメキ選手とかは、うん、まあ合宿最初から結構そのコミュニケーション取ったりいろいろしてくれましたね。中野選手はそれ得意な方ですか、自分からこうコミュニケーション取って普段のことで。いや、どちらかというと、そうですね、声かけてもらってってことが多いですね。ああ、でもジャパンでこう集まってくるチームだとやっぱりそれ大切ですよね。そうですね、はい。まあコミュニケーション、まあ、初めての選手もいるんで取っていくことも大事だなって感じました。今回こう初めて話した人とか、こうちょっと印象的だった選手とかいますか？まあそのマノは初めてでしたし、うん、ほぼ、まあ、ほぼ前、なんていうんですかね、結構お世話してくれましたね。はい。ワーナー選手、まあ、東芝だとリーチ選手も先輩だと思いますけど、リーチ選手と何かこうお話とかはされました？まあ、練習の、まあ、準備とかちゃんとできてるかは結構話してて、前のツアーとか、前のワールドカップとか結構話聞きました。ワールドカップのどんな話してくれました？リーチ選手は。まあ、
練習の量とか、練習の何をやったかって結構話聞きました。ああ、そうだったんだって一番思ったことは何ですか、その話の中で。まあ、ワールドカップの前は結構、コンタクトの多い練習がやってましたって。まあ、それも、琉球の監督から結構聞きました。うん、ジャパンはいっぱいコンタクトのハードの練習がするって。うん、それをリーチさんから聞いたら、そうだなと思って。じゃあ、琉球大の愛監督は何かメッセージくれました？まあ、試合の前は頑張れんで、まあ、ハードワークが一番大事だと、メッセージで来ました、うん。なるほど。じゃあちょっとリスナーの方からの質問あります。頑張れジャパンさん、女性の方、ヨーロッパ遠征お疲れ様でした。皆さんに質問です。今回の合宿とツアーを通して、ルームメイト、ルーミーは誰でしたか？今回の合宿とツアーでルーミーとの面白い話、ルーミーから教わったこと、助けられたことあったりしたら、エピソードも教えてくださいということです。斉藤選手、誰とルームメイトだったんでしょう？初めは田村優さんで、で、その後は、塩サイヤフィフィタでした。おお。どんな話したんですか、田村選手と、例えば。いやー、覚えてないですけど、まあ、本当にいろんな話、ラグビーの話から、私生活の話だったり、まあ、家族の話とか、まあ、いろんな話しました。逆に斉藤選手の方から、田村選手や、まあ、そのフィフィタと、側に話したこととか、まあ、相談したこととか他の人でもいいですけどあります、チームメイトに。いやなんか本当覚えてないです。なんかこう自然と話してるんで。なるほど。まあでもどうですかね。はい、すいません、覚えてないです。中野選手、はい、斉藤選手ってこういう感じですか？まあそうですね、こんな感じです。斉藤選手はチームの中でどういう存在ですか、中野さん。そうですね、まあ結構先輩に可愛がってもらってか、いじられたりしてる感じですかね。じゃあ意外とそういうの上手だったりする感じですか？そういうの、そういじられる方に上手に持ってくみたいな、自分で喋らないけど。ああ、それは分かんないです。斉藤さん自身は、いや持ってくって分かんないです。分からないです。実は上手にそういう立ち位置振る舞い上手だったりとか。いやーまあでもそうですね、まあ、サントリーでもそんな感じなんで。はい、なるほど。流れ選手とこう何かこうジャパンについてプレーのことでも話とかはされますよね？はい、そうですね。今回どういうそういう話が多かったですか？まあ、練習だったり試合で自分が疑問に思ったことは結構聞いてました。うん、もし教えていただければ具体的に言うと。いやまあ本当にその状況で、具体的に言ってあれですけど、まあ、練習とか見ながらもそうですし、まあ、こういう、まあ、どういったことを豊さん考えてるのかとか、うん、まあそうですね。なるほど。その、まあビデオとか見ながらよく話します。うん。じゃあ、マキス選手は今回、ルーミーは誰だったですか？最初は、ジェームス・モアで、うん、その次が、レメキ選手です。おはい。レメキ選手、やっぱり2人の時もずっと喋ってるんですか？はい。喋ってますね。どんなこうことがありましたか、ルーミーとの話。まあ、特には、まあ、家族のこととか、うん、まあ、あとはその練習とか試合とかのも話をしたので、うん、それぐらいですかね。はい、
ジェームス・ムーア選手ってどういう人ですか、普段は。そうですね。まあ、すごく優しかったです。同じ部屋で。例えば、こう、ちゃんと脱いだものをしっかり畳む人とか、もうほっぽりば、そのままやってるとか。いや、ちゃんと、ちゃんとしてる。ちゃんとしてるっすね。はい、ムーア選手は。はい、ムーア選手、ちゃんとしてます。中野選手はどうですか、誰とルームメイトですか。今、山中さんとでした。どんな話しました。いや、まあ、宮崎の最初の方は、まあ、まあ、どんな練習だとか、まあ、練習の流れとか、まあ、合宿の流れとか、まあ、は聞いたぐらいで、それ以降はもう、覚えてないですけど、まあ、普通の日常会話を、普通に、まあ、まあ、結構、年は離れてたんですけど、うん、まあ、いい意味で、そんな気使うことなく、まあ、普通の日常会話をしてた感じですね。中野選手、他にはこう誰かと、まあ、相談したっていうわけじゃないかもしれませんけど、コミュニケーション取ったりとか、いろいろ聞いた選手っていうのは誰ですか。まあ、聞くっていう意味では、まあ、練習の映像とかは、まあ、同じセンターの、まあ、りょうずさんとかと一緒にビデオを見て、まあ、こういうと、まあ、ビデオを見ながら、その場面の、まあ、まあ、アドバイスだったり、まあ、フィード、その、一緒にビデオを見ながら、振り返りしましたね。まあ、これまで中村亮斗選手はラファエレ選手とね、ずっとこう、コンビ組んでましたけど、はい。中野選手はどういうところがそう特徴ですか、ラファエレ選手に比べて。そうです。まあ、どういうところですかね。まあ、ボール持って縦に行くところだったりは、とかですかね、うん、やっぱりこう武器で勝負しなくちゃいけないわけですもんね、これからも。そう、はい、うん、なるほど。じゃあタタフ選手、ルーミーは誰でしたか。最初は、最初はレンベキで、うん、最後は、小滝さんでした。あ、小滝さん、小滝さんどんな人でした。あ、優しい人でした、うん。あまり喋らないし。え、本当はタタフ選手はもっと喋りたかったけど。いや、僕もどっちでも大丈夫。全然気にならなくてぐっすり眠れます、タタフ選手。はい。ルームメイトがいても全然気にならなくて眠れます。はい、ね、大丈夫です。いびきかきませんか。いや、かかないですね。誰かいびきすごい人とかいます、選手で。あー、わかんないです。中野選手聞いたことないですか。いや、まず山中さんと一緒でいびきは聞こえなかったですね。あ、噂でいびきすごい人みたいないないですか。いや、そういう会話あんまなかったです。で、ワーナー選手は誰とルームメイトだったんでしょう。ベン・ガンター選手だった。どんな話をしました。まあ、普通の毎日するなんか会話とか、特になんか、うん、まあ、わかんないですね。斉藤選手、意外となんか、ルームメイトと何か将来の話したりとか、相談したみたいな、そういう感じじゃないんですか。いや、なんか本当に多分、話しすぎて、うん、まあ今ちょっと思い出してたんですけど、はいはい、まあ、話しすぎてあれっすね。まあでも、将来、のことというか、まあ、うん、いつまでラグビーやりたいかとか、うんうん、まあ、思い返すと大学の話とか高校の時の話とかもうたくさんしました。ああ、それが聞きたかったです。すいません。あとはまあ、一緒にテレビというか、うん、ネットフリックス見たりとか、まあ、そういう時間も楽しかったです。え、何をネットフリックス見たんですか。
田村選手と例えば。まあ、ゆうさんと、あと、まあ、山中さんとか、はい、力也さんも一緒に、イカゲームって、あ最近流行ってる。今のやつを。はい。を、まあ、まあ、オンとオフ切り替えるって意味でも、うんうん、練習のないときは見たりしながら、はい、合宿過ごしてました。なるほど。そういう話が聞きたかったです。ありがとうございます。なんか、そういやこんなことあったなって人います？今の話聞いてて。ないんかい。ないです。ないです。わかりました。いや、もうもちろんもちろんいいと思います。じゃあ、せっかくですから、ぜひ聞きたい、ゲームの話聞いていきたいと思います。タタフ選手、全試合に、まあ、オーストラリア戦も含めて出場しましたけど、ジャパンがこうゲームの数が少なくって、短い時間でワンチームにならなくちゃいけないですよね。何が大変でした？まあその時のゲームコントロールとか、うん、どうやってこの短い時間で点数を取るかっていうこうみんなで話しました。中野選手、こうジャパンとしてこう共通認識とかここ大切にしようっていうのはどういうことが今回ツアーも含めてオーストラリア戦含めてあったんですか？そうです、まあまず合宿でなんかその、まあ、やっぱジャパンラグビーっていう、まあ、日本ジャパンラグビーっていうのを、まあ、やるっていうふうなことを、まあ、そこが大事だなと思ってたんで、まあそこができてる時とできてない時で、まあ、やっぱりいい時と悪い時があったんで、その、まあ、日本代表のスタイルっていうのは押し続けることが大事なんだなというふうに感じました。中野さんが思ってらっしゃるそのジャパンスタイル、ジャパンラグビーというのはどういう戦いのチームですか？やっぱりバックスとしては、まあ、しっかりスペースに、まあ、パスとかのスキルを使って、まあ、しっかりそこを攻めるというところですね、うん、これ実際にゲーム、ポルトガル戦で初キャップでしたけども、その課題というのは遂行できたんですか？どうだったですか？そうですね、でもやっぱりポルトガル戦は、まあ、チームとしてもその反則の規律っていうところがそのペナルティが多かったんで、うん、そこで、まあ、流れ、まあ、つかめなかったっていうところはあると思います。その前の週がアイルランドに、まあ、こう大敗しましたよね。そこからこうどういう課題があってポルトガル戦だったんですか？はい、そうです、そのやっぱりそのやっぱさっき言ったジャパンラグビーやろうっていうことと、もう一回ワンチームになろうっていうことで、まあその終わった、アイルランド終わった後は、その、なんていうんですかね、まあ、さっき最初に話してた、まあ、チーム対抗の、うんうんうん、その、まあイベントがあったりとかして、まあ、よりその練習外でも他の選手とつながるっていう機会が多かったと思います。なるほど、練習ばっかりじゃなくてそういうことがやっぱりチーム流れが良くなったりするんですかね、風通しというか。そうです、まあチームとして、まあそのポルトガルの週はまとまっ、まあ、リョートさんがリーダーとなって、まあ、いろいろやったのでまとまったかなと思います。うん、じゃあそのアイルランド戦の話、斉藤選手、オーストラリア戦でこう接戦があって、まあ、ファンの人も期待していて、ちょっとこう内容としては点数としてはかなり開いたゲームですけども、どうレビューしてるんですか？まあ、レビューとしてあったのは、まあ、まず、まあ、ラグビーの根本的なところ、コンタクトの部分で、うん、まあ、かなり、後手を踏んでいたっていうところと、あと、マインドセットのところ、まあ、その2点はすごい、まあ、コーチ陣からもレビューとして言われていたので、まあ、ポルトガル戦、まあ、まあ、その2点意識したことだけが、うん、まあ勝ちにつながったとは思わないですけど、まあその2点は、まあとにかく1週間、フォーカスして練習もしてたんで、まあアイルランド戦からポルトガル戦へはそこがすごい変わったかなと思います。うん、で、同じポルトガル戦で、ワーナー選手もデビュー初キャップでしたけど、まず初キャップの気持ちってどうでした？
まあ、本当に嬉しかったです。緊張しました？めっちゃ緊張しました。前の日眠れました？前の日は、まあ、普通に眠れました、ね。眠れるんか。はい。何かこう、試合のこと夢見ちゃったりとか、そういうことはありました？まあ、ちょっと、試合出たらどうなるかなというのを、そういう思っていました。夢見ていました。うん、そのさっき斉藤選手がマインドセット、まあ、フォア、もうその接点のところもしっかり戦わないとっていう話もありましたけど、リーチ選手のあのポルトガル戦、シンビンありましたけど、すごかったですね。はい、すごかった、はい。何がリーチ選手を見てて思いましたか？まあ、自分が感じたのは、本当に、まあ、チームのために体を、まあ、結構思いました、うん、やっぱりフォワードで体当てるところで負けちゃダメなんだっていうのがこうリーチ選手見てると伝わってきましたよね。そうです、はい、うん、マキ選手それ外で見ていてどうでしたか？え、試合のあれですか、うん、例えばリーチ選手が一番先頭に立ってこうチームにこう戦うんだって見せてたじゃないですか。そうですね、まあ、マリシーさんは、まあ、怪我してで復帰、ポルトガルで復帰してきたんで、うん、まあ、最初から最後まで体を張り続けましたね。うん、すごく、外から見て、すごく感じたな。はい。今のジャパンの新しいキャプテンは、ラピース、ラブスカフニ選手ですけど、まあ、久保田ではね、マキス選手、一緒にプレーしてますけど、久保田の、はい、ラピース選手とジャパンのキャプテンの、ラピース選手、何か違います？いや、違いはあんまり感じてないですけど、まあ、彼はいつも通りですね、うん、いつも同じ、久保田でも同じことやって、うん、まあ、代表でも同じこと、しっかり真面目で、しっかりやってますね。はい、どのゲームでも全力出しますよね。そうですね、はい、どのゲームでも、まあ、練習でも、うん、全力でやってました、はい。ワーナー選手、キャプテンのラピス選手のことはどういうふうに見てました？まあ、すごい真面目で、まあ、しっかり仕事をすると思いました。仕事をする、はい、まあキャプテンズの、まあ、仕事はいろいろあると思いますけど、うん、練習ではちゃんとチームをリードするとか試合になってもちゃんとリードすると思います。なるほど。ワーナー選手はどういう、こう課題を持ってジャパンのゲームに出たんですか？テーマは何だったですか？まあ、自分にとってはあんまり考えすぎないだった。最初はまあ、誰かがボールキャリーしてきたら、まあタックルするって、ボールもらったらちゃんと前出てキャリーするって感じで、うん、まあ結構シンプルで試合に向けて準備してました。まあ短い5分くらいの出場時間だったですけど、どうでしたか？まあ、その5分の中でキャリーとタックルはなかったんですけど、うん、まあしっかりクリーンアウトでボールをキープできたと2回3回ぐらいあったんです。それがまあテーマっていう、うん、そのシンプルに考えすぎないように、まあ、しっかりできたと思います。そうか、ワーナー選手がやらなくちゃいけない仕事もあるんですもんね。それをできたかどうかなんですね。はい、うん、で、そのポルトガル戦に勝って最後スコットランド戦、斉藤選手ちょっとぜひこう解説お願いしたいんですが、それまでこうキックをすごく使ってきて、スコットランド戦はこうキックが少なくって、なんか我々の知ってるジャパンのイメージだったんですけど、これどういうことだったんですか？コーチ陣と今日こう戦おう、あの時はこう戦ったっていうのは。
いや、もう本当にその通りで、まあ、これまで、まあ、まあ、これまでであったら、キックを蹴っていたエリアでも、攻めるようになりました。で、まあ、多分、まあ、その時ジャパンいなかったんであれですけど、まあ、自分もその2019年の代表がやっていたようなラグビーだなとは思いました。うん、中野選手、例えばポルトガル戦の時もゲーム出た試合も、結構こうキックをもうずっとコンテストキックを使って、途中で変えようとかっていうのはなかったんですか、ゲーム中に。ポルトガル戦のゲーム中に。はい。結構渡していた相手も結構上手にボールキャッチされているから、ちょっとプラン変えようゲーム中にって、チーム内でフィールド上であったりはしないんですか。そうですね、まあ、ポルトガル戦の時は、まあ、その、まあ、攻めれる時は攻めますけど、それ以外の時は、まあ、ボール、ハイボールを蹴って、まあ、そこでチェイスして、プレッシャーかけてターンオーバーをしようっていうふうな、っていう狙いを持って、プランでやってましたね。でそれでポルトガルが、まあ、想像以上にこうキャッチも上手で、キープ力もありましたよね。はい。そこでこう、どうですか。そうです。まあ、その、最後の方は、まあ、外、スペースあるときは、まあ、攻めるっていう感じだったんですけど、まあ、キックの方が多かったなと思って、まあ、でもやっぱり、ポルトガル戦終わった後のレビューでは、まあ、この時はもっと外空いてたとか、この時は外攻めれたっていう風なレビューはありましたね。うん、斉藤選手、でも、ある程度、やっぱりコーチから、こういう今日は、テーマでいくこういう戦いをしようっていうのはそれしっかり守らないとまず反省もできないんでしょうね。そうですね、まあ、基本的にはしっかりプランを遂行することが、まあ、出場するメンバーには求められます、うん。タタフ選手、アビバスタジアムどうでした。6万7千人めちゃくちゃ盛り上がってましたけど、あ、ごめんなさい、マレーフィールドスコットランド、はい、めちゃめちゃ盛り上がってました。緊張するものですか。そうですね。もう全部多分スコットランドの移動とか結構緊張してます。はい。中野選手どうでしたか、マレーフィールド。そうですね。やっぱり、まあ、今まではその、まあ、テレビとかで見てた場所だったんで、やっぱり観客の数だったり声援っていうのは本当アウェーだなっていう感じはしましたね。うん、そこで自分が出ていくわけじゃないですか、先発で13番つけて、はい、どういう気持ちになるもんですか、景色見て。そうです、まあ、プレー中は、まあ、観客席とかはその気にならないですけど、うん、まあ、やっぱりそのホームアンデだけの、まあ、ファンがいるホームのを相手するっていうところで、そうですね、まあ自分自身も初めそのティア1の相手と試合したんで、やっぱり今までの相手とはまあ感覚が違いましたね。タタフ選手、その意味ではアイルランド、スコットランド、フォワードは相手どうだったですか、当たりとかも含めて。まあ強かったしね、重いし、まあ、前に、出ないと、その重さが結構乗ってくるんですね。もし、名前を覚えてたら印象的な選手とか、この人すごかったなとか、あります?いや、まあ、フォワードじゃないですけど、うん、フィン・ラッソーですね。ああ、スコットランドのスタンドオフ。はい。そのゲームコントロールとか結構うまかったし、ね、そこ実際中野選手どうでした、フィン・ラッセル。そうです、まあそのなんていうんですかね、まあ、その相手が嫌だろうなっていうことを、まあ、してくるっていう感じだったんで、まあチームとしても10番にプレッシャーかけようっていうなことはまあやってましたね。うん、斉藤選手同じ質問ですけど、こう相手チームの選手っていう意味でどうですか。あ、
ラッセルですか？ラッセルのことでもいいし、スクラムハーフでもいいし。僕は、アイルランドのやっぱセクストン。まあ同じですけど、まあ、コントロールのところと、あとは仕掛けの部分がすごいうまいな。まあ接近しながらしっかり空いたところに本当に判断の、あ、ミス、判断ミスもなく、毎回、そうですね、効果的なパスだったり、ランだったりをしていた印象です。じゃあ、その7月に戦ったアイルランドとは全然違うチームでした？そうですね、なんかこう、もっと、まあ、キック主体なのかなと思ったら、かなりポゼッション持ってきて、まあ、ちょっとイメージしていったのとは違いましたね。どうでしょう、やっぱりフィールド上はちょっとパニックになったりみたいなのあったんですか？まあ、僕はリザーブからだったので、まあ、外から見てたんですけど、まあ、そうですね、あんなになんかこう飲まれてる感じになるとは思いませんでした。中野選手、やっぱりいろいろプレビューしていても、蓋を開けると全然違う戦いしてくる可能性もあるんですもんね。はい。見ていてどうでした？アイルランド戦ですか？はい。そうですね、まあ、見ていてそうですね。やっぱりその、最初、まあ、ああいう感じの試合展開は、あれ、あんまり、その、ワールドカップの時は見たことがなかったんで、そういう意味では、その、まあ、さっきナウトが言ったみたいに、まあ、飲まれて相手のテンポになると、やっぱ、厳しい戦いっていうのにもなるんだなっていうふうに感じましたね。まあ、でも最後のスコットランド戦で、こう、接戦を演じて、最後戦いがツアー終わって、ワーナー選手、ジェイミー・ジョセフヘッドコーチはこうなんてみんなに声をかけたんですか？まあ、次に会うことに、まあ、時に、うん、まあ、もっと、なんていうの、うん、まあ、次もあるからみたいな感じで、まあ、次もあるから頑張ろうって感じかな、うん。で、ワーナー選手自身には、ジェイミーはなんて声かけてくれたんですか？自分自身、まあ自分には、あれですね、まあ若いから、まあリーグワンでしっかり、まあ試合出て頑張って、また来年とかで会おうって感じ。だってワーナー選手トップリーグも出なかったしですもんね。いきなりジャパンなんですもんね、はい、そうです、はい。じゃあ花園の次の公式戦が、次の公式戦がポルトガルです、はい、なるほど。これ牧選手すごいですね、はい。高校生だって花園で頑張ってた選手が次の公式戦がジャパンですもんね。そうですね、すごいですね。ワーナー選手のことどう見てますか、マキス選手は。まあ将来のジャパンの、まあ注目選手になる可能はありますね、うん。特にフォワードなんですけど、まあ、身長もでかいし、はい、ラインアウトも、いいんで、うん、まあ、このまま、頑張ってほしいですね。はい。そして、マキス選手ももちろんこの後また日本代表に帰ってくるためには何が今回のツアーで、こう、収穫がありましたか？これから俺ここ頑張っていこうって思ったのは。まあ、その、まずはその、リーグワンで、うん、まあ、しっかり、自分のチームで、全試合を目指し、しっかり、出て、そこで、
まあ、パフォーマンスをしっかり、いい状態で、いいパフォーマンスして、まあ、来年のジャパンに選ばれるために、その、うん、その、リーグワンでしっかり活躍したいですね。そうですね。はい。では、テビタ・タタフ選手、このツアーっていうのは、どんな収穫がありましたか？どんなものを学びましたか？まあ、試合負けても次の試合のことをしっかり学ぶとか、あの負けた試合のどこが悪いとかどこが硬いとかをしっかり直して次の試合に向けての準備と学びました。まあ、同じポジションでもちろんライバルもいますし、はい、ワールドカップももちろん狙ってますよね、当然。そうですね、うん、これから何が必要ですか？まあ、ワークレートとか、あとは、まあ、いつも通りの、あの、フィットネスを、もっと上げたいですね。体重今どれぐらいですか？今ですか、123とかですね。だいたいキープしてます、それくらいを。はい。まあ、でも、ちょっと、落としたいですね。119とか。なるほど。はい。じゃあリーグワン始まるときにどれぐらいちょっと絞ってるか。そうですね。頑張ります。わかりました。中野選手、改めて初めてのキャップ、このツアー何が一番収穫だったでしょう。そうです。まあやっぱり代表としてまあ試合に出たっていうことはまあ一番良かったかなと思いますね。まあ。でもまあ今後に向けてまだまだ足りないところもいっぱい見つかったんで、まあ足りないところって言っても全、まあ、スピードだったりフィジカル、まあ、アタックディフェンスともにまだまだ、まあ、全部の面でレベルアップしないといけないなと感じたんで、まあ、しっかり、まあ、リーグワンに向けてもそうですし、リーグワン始まってからも成長していきたいですね。あのサンゴリアスだとウィングの可能性もあるんですもんね。そうですね、まあ、ウィングセンター、まあ、どっちでもいいパフォーマンスできるように、うん、まあ、準備はしていくつもりでいます、うん、リーグワンの中での、まあ、それジャパンも考えての課題は何ですか？今スピードって話もありましたけど、まあ、そうですね、まあ、スピードもそうですし、まあまあ、もっと世界のセンターと戦うためには、まあフィジカルもそうですし、まあ、センターとしての、まあ、パスだったりスキルも、まあ、もっとあとディフェンスとかもそういう面で、まあまあ、全体的にもっともっと成長できる部分もあるかなって感じてます。斉、うん、藤選手、同じ質問ですが、今回のツアーでこう見えた課題とかリーグワンに向けてどうですか？まあ課題は、まあ、今翔吾も言ったんですけど、まあ、本当にたくさんというか、まあ、うん、すべてというか伸ばさなきゃいけないんですけど、まあ、まずやっぱり課題がまた明確になったことは良かったですっていうのも、まあ、前回もうツアー行かせてもらって、まあ、やっぱ代表のラグビーへの理解はより深められましたし、まあ逆にまあ深まったがゆえに、やっぱりこうそれに対しての課題とかも本当に出てきたので。なるほど。はい。で、まあ、リーグワンに向けては、まあ、まず自分は、まあ、代表でもそうですけど、うん、同じポジションに、まあ、そうですね、ゆたかさんって人がいるので、まあ、日々、まあ、その人に勝つというか、まあ、まずは自分が成長する意欲を持って、うん、そうですね。まあ、自分の強みを、まあ、自分をこう前面に出せるように、うん、やっていきたいです。うん、今、斉藤選手おっしゃった、こう、ジャパンのことを理解したから、また見えてくる課題っていうのがあるんですね。はい。それは、ま、やっぱり、そうですね。2回目のツアーに行かせてもらって思いました。これ、だから次の、ワールドカップまでも時間がないですよね。何が大切ですかね、斉藤選手。
たくさん試合できないですもんね。個人的に、まあそうですね、うん、あ、個人的にですか。もうジャパン にでもいいです。個人的にでも、まあ個人的にはもう本当にもっともっとこうチームにコミットして、うん、コミットすることと、まあ、チームから求められることを、まあ、常々こう明確にして、うん、それを遂行できるだけの能力を身につけることが必要だと思います、うん、さあではワーナーディアンズ選手、まあ、初めてリーグワン、まあ、リーグワンはみんな初めてですけど、トップリーグ経験もなくって何が楽しみですか、リーグワン。まあ一番楽しみは、まあ、まず試合かな、うん、まあ、今年あんまり試合出てないし、まあ、来年リーグワンに向けて、まあ、一番楽しみにしてるのはまず試合に出ることですね。なるほど。やっぱり試合ゲームやりたくてたまんないですよね。はい、もうずっと、まあ、今年ずっと、まあ、大学とかのラグビー見て、自分の同級生友達とか試合出てる人が、まあ、いますし、うん、それを見て自分も、まあ、試合出たいな、試合したいな、ラグビーしたいなと思います。リーグワンだと誰かと戦ってみたいとかいますか。戦ってみたい、まあ去年までいたレタリック選手だったら多分一番試合したいんですけど、うん、リーグワンで一番、まあ、戦ってみたいのはサントリーのホッキングス選手、まあ、試合やってみたいなと思っています。まあ、体でかいし、ちょっと高いし、はい、結構若いと思います。そうですね。まあ、はい。ホッキングス選手のが1センチぐらい高いのかな。いや、それより、もっと高い。高いだと思うんですけど。そうですか。どうなるんですかね。タタフ選手とか、はい、ホッキング選手どれくらい、2メートル誰かサントリーで分かるかな。5とか6じゃないですか。あ、タタフ選手、ワーナー選手とホッキング選手比べるとどっちが大きいですかね。多分ホッキングスですね。のがちょっと高いと。はい、そうか、ワーナー選手自分より背高い人と会うことがあんまりないですもんね。あんまりないです、ね、そうですよね、はい、じゃあちょっとここでそのリーグワンの方も含めてですが、ここでお知らせをしたいと思います。ジャパンラグビー TV からのお知らせ、ご視聴いただいています。ジャパンラグビー TV には日本代表のゲームをはじめ、さまざまな試合映像がフルマッチでご視聴いただけます。こちらは J スポーツなどに映像の提供ご協力をいただいて期間限定での配信です。そしてこの番組ラグビー語ろうぜでは番組やゲストへの質問コメントをお待ちしています。番組の説明欄に質問はこちらからというリンクがあります。ゲストへの質問そして番組へのコメントをどしどしお送りください。またこの番組のチャンネル登録もお願いします。そしてこの配信の後午後11時20分からバーバリアンズ対サモア代表の一戦が行われます。今回バーバリアンズには中村亮斗選手、垣永慎之介選手、堀越康介選手、そして小滝直弘選手がメンバーに選出されています。まあ、しかもサモア代表っていうのはワールドカップで日本代表と同じ組ですからね。ここも楽しみです。この試合は J スポーツ1で生中継されます。ぜひご覧いただきたいと思います。タタフ選手、ちなみにこれバーバリアンズの一員ですけども、垣永選手吠えますかね。多分スクラムになると出てきますね。ちょっとじゃあそのシーンもぜひ J スポーツで皆さんご覧いただきたいと思います。さあ、そしてジャパンラグビー TV 矢野武のラグビー語ろうぜ特別編は、そろそろこの辺りでお別れですが、今回はリポビタンデーツアー2021ヨーロッパ遠征を終えた、5人の選手の皆さんにお集まりいただきました。その国内ラグビーとしてはいよいよ先ほどからお話出ています、来年1月7日に新リーグリーグワンが開幕いたします。すでにリーグワンの公式サイトもオープンしています。こちらもぜひチェックしてみてください。今日ご紹介した5人の選手たちも、まあ、敵味方で戦う可能性もあります。同じチームメイトもいます。斉藤選手、はい、すごい人が
サンゴリアスはまた発表されましたね、加入が。はい。ダミアンさんが、マッケンジーさんが。はい。これどうですか、去年はボーデン・バレットで、今年ダミアン・マッケンジー。いや、もう素直に嬉しい気持ちと、まあ、今はすごい一緒にプレーすることが楽しみです。どういう印象ですか、ダミアン。まあ、まずはすごいスピードが、まあ、速そう。まあ、実際、一回だけ戦ったことあるんですけど、おうおう、まあ、速かったのと、まあ、あとはやっぱり、こう小柄ながらも、オールブラックスとして活躍してるっていうのはすごい、はい、印象的ですね。うんうん、では、マキス選手、まあ、スピアーズも、はい、マルコン・マークスはじめ、そのバーバリアンズにもね、マークスも登場するみたいですけども、はい、新しいリーグワンでのスピアーズ、何が楽しみですか？そうですね、まあ、そして、まあ、去年の優勝チームなんで、うんまず、その、ファーストゲームに向けて、しっかり、スピアスはしっかりいい準備して、勝ちたいなって、はい。今、合宿の真っ最中ですよね、チームは。そうですね、今、別府で合宿しています。なんか、うなぎ食べてる映像が、はい、SNS でアップされてましたけど、牧選手はこれから合流ですか、はい、この後。いや、今は、隔離中なんで、うん、明日までなんで合宿は。あ、なるほど。はい。じゃあ戻ってきたメンバーとこの後合流するんですね。そうですね。来週は多分休みなんで。なるほど。その後ですかね。はい。なるほど。わかりました。さあ、では、最後に、これご覧いただいている視聴者の皆様にメッセージをいただきたいと思います。では、何でもいいです。次のワールドカップへ向けての気持ちでもいいし、リーグワンへ向けての気持ちでも構いません。ぜひこれ見て聞いて、たくさん本当は質問いただいて、ご紹介できなかったので、そんな皆さんに向けても、では、テビタ・タタフ選手からぜひお願いします。リーグワンに、優勝できるように、頑張っていきたいと思います。あと、ジャパンのラグビーも、盛り上がれるように頑張ります。楽しみにしてます。では斉藤直人選手お願いします。はい、リーグワン、初代王者になれるように、頑張りたいと思います。ぜひ応援来ていただきたいです。はい、9番背負って出たいですね。はい、もうそうですね、まあもちろん、もちろんというか、しっかりそこも目指して頑張りたいと思います。はい。ありがとうございます。では、中野翔吾選手、お願いします。はい、まあ、自分もまずは、リーグワンの初代王者に向けて、まあ、頑張りますし、まあ、個人としても、まあ、まあ、全試合に出るつもりで、頑張りますので、これからも応援よろしくお願いします。では、ファウラー・マキス選手、お願いします。はい、僕も、リーグワン、まあ、今まで久保田優勝してないんで、まあ、今年はしっかり、優勝できるように、応援よろしくお願いします。まあ、個人的にも、チームに、貢献できるように頑張ります。ありがとうございます。はい。さあ、で初戦はちなみに1月8日アジスタで、東京サンゴリアスと戦う、ブレイブルーパス、東芝のワーナーディアンズ選手、最後にメッセージお願いします。サンゴリアス戦に向けて、まあ、試合に出れるように頑張ります。で、まあ、東芝の応援もよろしくお願いします。以上。以上です。タタフ選手、これワーナー選手に出てきてほしいですね、はい、開幕戦。
はい、そうですね。でも、ラインアウトだけ取らないですって、ワーナー選手。負けたくないですね。はい、ラインアウト絶対負けないです。わかりました。ホッキングスとの、もうツインタワーの対決、楽しみにしています。さあ、はい、ジャパンラグビー TV 矢野武史のラグビー語ろうぜ、次回の配信はレギュラーに戻りまして12月の4日土曜日の朝10時からを予定しています。次回のゲストは埼玉パナソニックワイルドナイツ内田圭介選手、登場の予定です。どうぞ皆さんを、ご期待ください。ぜひメッセージとか質問なんかも送っていただけると嬉しいです。さあ、それでは最後皆さん手を振りながらお別れになります。ジャパンラグビー TV 矢野武史のラグビー語ろうぜ、それではこの辺りでノーサイドです。皆さんありがとうございました。よし、ありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。田中選手、最後何か一発面白いトークを。はいですいいです。今日何食べますか。今日は芋を食べます。芋食べますか。はい、分かりました。料理を食べます。はい、頑張ってください。ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。